師匠と兄弟子から譲り受けたもんだ。この拳であんたをぶっ飛ばす。水遁大爆風の術そうそう発見128章分身の術、水遁水晶派補正の術、魔境表彰技術千殺水晶。まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。世界に痛みを。お前のいかなる術もこの目の前では無力。どんなに手強い相手でも僕は絶対に負けません。私をただの医療忍者だと思うなよ。偽りのない世界はもう目の前です。すでに突破口は見えている。この戦い俺がもらう。痛みを感じろ、痛みを考え、痛みを受け取れ、痛みを知れ。痛みを知らぬ者に本当の平和は分からん。俺は弥彦の痛みを忘れない。俺はこの世を滑るの。やりようはいくらでもある。俺は危ない橋を一人で渡りたいんだってばよ。全てを解き明かすまで僕は負けることはない。私の前に立った根性、それだけは褒めてやる。綱田様の意志はこの拳に乗っている。もうどうでもいいんだ。神羅転生。チビの人中力は伊達じゃないっすよ。それが俺の人道だ。金学の術、虫亀の術。王獣に近づけ。自爆転生。託されたんだ。この勝負絶対勝つ。負けねえ。そうだろう。